オーストラリア。1、2、3、4、5。5しかない。赤が1、2、3、4、5、6、7、8、9。9しかない。上につける。そう。そしてこの斜め。それを。そして今度この上にクレーのこれ。そうそうそう。入る？入る。キッチンシール。あ、これだ。下で手合わせしてもいいし。忍者のディスナリー。やった。せーの。にやりながらだけど。すごいよね。間違えたけどすぐにやり直したんだよ。よくできました。すごいよね。細かい作業もできるようになりました。これもそう、同じく。ぜひ皆さん聞いてください。いけ。できたよ。ここまでできた。シール。 126。ここちょっとだけ作ってみたよ。あ、本当だ。ソファーじゃん、ソファー。ここでこう上げられる。ほら。あ、これが船のヨットの上だ。これがこ船の上。なんか曲がってない？大丈夫したら。よしよし。ミヤは私のとこに座っちゃったのね。あー、気持ちいいなー。タタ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 タ。入る？あ、はい。入る。すごいすごい。やりすぎ。やりすぎ、やりすぎ、やりすぎ。あ大丈夫。やったできた。そしたらさっきと同じよ。場所を確認して、隣に1個つけて、隣に1個つけて、それからまあ、いいか。あー、見上げられなくなっちゃう。もう一回。大好きほら。パンパンパン。や